てちゃったじゃん。すげえ。何の音？鳥？赤ちゃん？また坂だ。坂。坂。ああ、日本坂多い。よし。頑張るでー。はあ。はあ。おぉ。わあ、美しい。美しい。キャベツ、太陽、今すごい坂登りました。そしてその途中に鳥の糞が上から落ちてきて僕のズボンに乗っちゃいました。ああ、ドンマイ、ドンマイって感じですね。ああ。ちょっと太陽が本当綺麗。ああ、よく考えたらもうここ田舎ですね。もう夜になる前に岬口行きたいです。そしてもう夜になってたらもう帰ります。ああ坂降ります。ああ気持ちいい。はあ、おー、いいねー。うー、太陽。おー、早い。あー、あー、水だ、水。よーい。ふー、レザーラモンかよ。あーい。へいへいへい。へいへいへい。美しい。いや、感動ですよ。今、トンネルです。ふぅー、すげえ、本当にエコーだ。ふぅー、すげえ、ちゃんとふぅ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 って言ってるよ。ああ、ちょっとデジャブになってますね。またまた坂ですよ。ああ、坂を越えました。なんかめっちゃ馬の糞の匂いがする。ああ全然良くない。もう頭がぼーっとしてきた。てかね、これ初めてこんな近くに見る。車が来るやん。危ない危ない。ああ、ちっちぎち。ああ、やべ。こんなん初めてこんな近くで見る。エコだね。エコだ。ああ、近い。すぐそこだ。すげえ、ああ、こんなん公園なんだ。おお、やべ、こんなん、こんな近くで見れるなんて、すげえ。もう夜になってきました。もう今日は、これ、三崎湾と横須賀と城ヶ島、もう横須賀の方にも帰ります。今町の人に横須賀こっちですかって聞いたら、普通に横須賀めっちゃ遠いですよって言われました。あ、夜の電気も出てきました。明かりもつきました。さっきのあの看板じゃないけど道方向のやつ見たら横須賀25キロって書いてありました。遠いですね。ああ、頑張ります。